カーナンバー23、村上満。さあ、土砂降りの中、まずは3組目のスタートということになりますが、日比野哲也先行、後追い村上満。さあ、サイロンカラー S14、日比野が後ろから黄色いマシンの S15、村上が奥から逆振りから思い切り角度、大丈夫、入った、でもギリギリ村上、しかしその後が大変だ、やばい、村上大丈夫か、ギリギリのところ、ものすごい振りからの、それに対して村上を負けずに飛び込んでった。あ、ちょっと待って、さあどうだ、ギリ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 、さあここをまた村上近いところに来たか、うわー、ちょっとインカット、先行日比のインカット、さあ分からなくなりました。1本目は92対92、さあ入れ替えの2本目、村上に対して日比野がどう捕まえる、さあもう近いところにいるぞ、最初の振りでまずは1セク、ここはまだ入れていない、2セクに近づいてきた、近づいてきた、さあこれは取れてるぞ、1ポイント、さあそこから先行に対して入ってる、入ってる、入ってる、さあここの3セク、そして4セクはどうでしょうか、スーッと飛び込んできたい、さあ4セクも1は取っている、1は取っている、さあそこからの5セクはどうだ、ここは取れないか、これ戦いはベスト8の2組目、日比野哲也先行、後追い末永直人、さあまたここもサイルンとリンロンの対戦ということになりますが、 S14 サイルン、後ろからリンロン、 S15 思いっきり振る日比野、それを見て、それを見て、さあ末永直人が、末永直人が寄っていこうというところ、寄ってる、寄ってる、さあスーッととにかく合わせていく、合わせ技うまいぞ、追走上等、後追いとしてのこの走り、やっぱり合わせるといくところは末永直人、非常にうまいものを持っています。さあとにかく寄ればいいということであれば、ここまでの手の相手とともに今シグナルもさあ消えてスタートしていく、まず末永直人が前で、後ろから日比野の S14 が近づいている、さあ日比野が行ってる、日比野が近いところ、やっぱり狙ってる、狙ってる、これは近いところ、1セク2セクはすごいぞ、すげすげ、さあ日比野が見た見た、これは近すぎる、これは近すぎる、そんなに、そんなに寄るか、いやここで一瞬今度離れた、しかしまだ寄る、まだ寄る、もう一回寄る、この4セクターも取っている、4セクターも取ってる、そして5セクター、ここもここも取ってった、これ後追い勝負で勝ちましたね、日比野選手。さあセミファイナルの1組目、いよいよスタートしてまいります。村山智弘 S14 先行、後追い日比野哲也 S14、 さあ後追いとして日比野哲也、どんな走りを見せるのか、 S14 対決、さあ暗闇から立ち上がってきて、今村山の懐に入る、スーッと入っていく日比野、さあここは捕まえてうまくコントロール、いやー2セクターはいいビタビタ状態、さあ逃げる村山に対して日比野が完全に捉えている、さあここの S 字、村山も行く、雨の中非常に速い村山、しかし日比野もやはり負けてはいない、角度を揃えてこの4セクあたりも取って、5セクも近いぞ、さあどうだ、今両者ギアが入ってスタートしていきます。入れ替えの2本目、勝った方が決勝進出、大きなリードは日比野哲也、今度はその日比野が前、後ろから村山智弘、さあ日比野が振る、そこに対して村山寄れるか、寄れるか、まだここではちょっと寄ってきた、ここへ寄ってきた、2セクは取っている、2セクは入っている、さあここから S 字、日比野が行く、日比野が行く、それに対して村山 S 字でちょっと寄るにはまだか、ここはどうだ、戻る、失速した村山、寄りすぎたやです、ヒット、いや日比野選手、カーナンバー90、川端正人、はい、さあいよいよファイナルのスタート、2020の開幕、どちらが勝つのか、まずは1本目、日比野哲也先行、あと1回川端正人で動き出した、さあ降りてくる、まずは捉えている、まずは捉える、さあ S14 のところ入った、当たったか、さあ戻った、踏ん張った、戻った、踏ん張った、ギリギリのところ、1着から2着、ものすごい小さいところを通ってった、さあ S2、 S14 が振る、
決めろ。それに対して川端もう一回入る入る入る、ものすごい近いところ、ここは完全に2ポイント。そして後関ターン最後のブリック開始、今フィニッシュ。さあエンジン音が高鳴って入れ替えの2本目、これで勝負がつく。開幕戦どういうことになる。さあ川端が行く、後ろから日比野、川端が離れた川端が、さあ日比野入れない、日比野入れない、スーッと立ち上がっていく。こっから寄る日比野がイン側近いところ、いやーものすごいところに入っているが、ここは川端きっちりと日比野が戻る、寄りすぎて戻る日比野失敗。見事に川端雅人 GR スープラツカナンバー27もぎたけし。さあだいぶ待った状態になりました。いよいよベスト16の対戦は2組目ということになります。先行日比野哲也、サイルカラー、そして後ろから白とピンクの S15 茂木武史、久々復帰茂木が日比野に対して、あーものすごい離されてる、あれー、いやーこれは離されすぎだ、これあれそして先行日比野がいい走り、これは先行日比野いい走り。茂木どうしたの。いや、コースタもコースタもないです。最終コーナーの周りからも、これは茂木選手追い込まれましたよ。点差は入れ替えです。もうちょっと難しい、難しいぐらいの差ですよね、はい、これはちょっと難しいところだと思います。日比野選手がイン側から、さあ遠いで先頭は茂木、さあ茂木を見ながら、あ飛び出した、茂木は思いっきり、さあさあこの辺りから入っていこうかというところ、だいぶ近寄った、結果、最後の桃、5、4、3、1点ずつ、斉藤大吾、日比野哲也。さあ、ベスト5進出をかけた戦いは、畑中対日比野、サイロンカラー同士の対戦ということになりました、まずは畑中が前、後ろから日比野の S14。1本目降りてきた畑中を捉えている日比野がどうだ、飛んでくる、それに対して日比野もグーッと出る、いい角度、いい寄りだ、いい寄りだ、さあこれは捕まえていくか、どうだ日比野、さあ繰り返して戸籍で捉えている、畑中も悪くない、エンジンを高鳴っていました。スタートしていきました。さあサイロンカラー同士のモッカシンの戦いはどっちがベスト進出していくのか、日比野が来る、そして後ろから畑中、さあ畑中捉えたいところだ、日比野思い切りいった、さあ畑中、ああまっすぐに行ってからもう一回ぶって入ってくれ、スーッと入る、ここは捉えた、ここは捉えた、畑中しっかりと後追いとしては取っている、どうでしょう、危ない危ない、すぐ取られました、大きな差がついちゃいました。勝ったのでは行きましょう、ベスト4カーナンバー18日比野哲也 VS カーナンバー87斉藤大吾。さあスタートしてまいりました、まずは日比野先行、後追い斉藤大吾で降りてくる、さあ斉藤大吾日比野を捉えることができるかどうか、降りてきた降りてきた、さあまずは日比野の1音から、そして DR 先行、斉藤大吾近いところにいる、いいところにいる、悪くはない、ああどうすか、小さいところ日比野、これは失敗、そしてあと1ポイント、あれ日比野がスローダウン、あれ日比野トラブル、あっちゃー日比野トラブル、何が起きたのかちょっと分かりませんが、さあとにかく失速したのは日比野選手でした。そして入れ替えの2本目、日比野選手に何も問題がないのか、 DR スープラ斉藤大吾、それに対して後ろから日比野 S14 が、あー食らいついてくるか、もう行くしかない、行くしかない、日比野哲也、あーやっぱりおかしい、日比野おかしい、これは勝負あり、日比野哲也何か口調で走ることができない。さあ決定、決勝進出斉藤大吾です。なかったですから、昨年度もですね、斉藤大吾選手はナンバー45畑中慎吾、いや大きなアドバンテージをまず持ってしまった日比野哲也、でかいよ2点は、それでのまずは先行、思いっきり来るでしょう、
さあ日比野の先行、おそらく99点狙いの飛び込みなるかどうか、そして成功していきたい。それに対して畑中ついてくれるか、日比野来た、それに対して畑中も動いてない、畑中も動いてない、見事に動いて無理の中、いや寄っている、ものすごい角度、ものすごい応酬、ものすごいサイドバイサイド、最後は白くて見えません。2ポイントリード、これを畑中、今度は先行で思い切った得点、やはり99点台、これを出してこなくてはなりません。畑中が行く、後ろから選手の日比野選手が行く、いや近いところにいる日比野、さあ捕まえている、畑中がタグ、2台見てると何の車かわからんですよね正面からまさしくそうです、ね、さあその FC とそして S14 の対戦、日比野哲也、岩井照義、今動き出しました。日比野哲也 S14 先行、アートウェイ FC、 岩井照義、さあ日比野が逃げたいところだ、しかし岩井もなんとかついていきたい、ここはボクボクだ、ここはボクボクだ、ものすごいところ、そして岩井がギリギリかなたというところはありました。まだわかんないですよね、3ポイントが。ただドスのベース点がね、岩井選手出てませんから、はい、この先行で頑張らなくてはなりません。さあ近いところ、この辺りも取ってる日比野、さあここも取った、出た出た、そして岩井が飛び出た、さらには日比野が取った、そして我々に砂ぼこり、圧倒的。さあベスト8、辻君出揃いました、哲也。さあいよいよこの対戦、ベスト8も最終組、ベスト4進出をかけて残りはどちらか、川端なのか日比野なのか、今スタートしてった、川端雅人、 GR スープラに日比野が入っていく、ずっと入っていく、さあ追い返したところも入ってった、これはあと1ポイント取る、すごい思いっきり取ってった日比野、今度は日比野が前、そして後ろからアウトイポイントをどれだけ加算できるか、川端雅人、いや近いところにいる、まずはどうだ、入っている、入った、振り返していく、ツーだ、ゾーン外した、そして当たっていく、ちょっと当たった、川端当たった、ちょっと自滅気味の減点になりそうだ、川端の当たりも。さあそしてですね、これちょっと貝本さんに聞きたいんですが、多分これ当たったの、はい、ナンバー18、日比野哲也、今両者同時に動き出した、さあ決勝進出をかけた非常に重要な対戦だ、小橋正則、そして日比野哲也、小橋が逃げる、日比野が入りたい、日比野入りたい、さあ出た勝負ありだ、これは小足がすげえ速い、動き出した、さあまずは日比野哲也、 S14 後ろから S15、 小足入ってる、取ってる、すごいところ、いや日比野も踏み切っただけど、後先なく日比野も、もう新正則3戦連続決勝進出、さあいよいよベスト16最終組、8組の対戦、藤野秀行、日比野哲也、藤野対日比野、どういう戦いになるか、今両者先頭スタート地点、そして動き出した、非常にこれマイクと速い藤野のマシーン、いやスタートラッシュ速い、さあそしてそれに対して日比野も飛び込む、近いね、すごい近いところ、耐えた耐えた耐えた、真横でぶっ飛んだ日比野哲也、いや危ない、よく耐えた両者、遠いで取り返さなくてはなりません。そして日比野哲也としてはミスなく断層通りの走り、思い切って逃げ切たい、いやしかし藤野近いところにいる、近いところにいる、さあ近い距離だ、いい合わせ、いい合わせ、藤野が入る、藤野が入る、近いところ近いところ近いところ、さあサイドバイサイド、これは近い、まだ行く、まだ行く、藤野が行く、藤野が行く、さあ立ち上がり、最後まで藤野が入った、10まで取れてれば、ね、で俺が言う9だったら、いよいよベスト8の最終組、上尾和弘 VS 日比野哲也ということになります。ベテラン同士、さあ上尾が前、そして後追いで日比野哲也、
まずはハイパワー VR38 を積んだ S1 号上尾がまず白煙を上げて、そしてそれに対してギミロが飛び込む。ものすごいスピードの応酬、外したか、まずは先行ゾーン外したか、上尾勝弘立ち上がりちょっと置いてかれた。ギミロ哲也、ものすごい2人ともぶっ飛ばないと、これ日比野有利ということになる。さあスタートしてった、サイルンから S14、 日比野哲也が行く、そして後ろから上尾勝弘が行く。ものすごい角度で日比野、それに対して上尾がビタビタだ、上尾がビタビタで入った。さあそしてさらに寄っていく、白煙国獄、まだ寄っている上尾が多いですね今日。来ましたね、斉藤大吾。さあウォーミングアップでのちょっとミスがあり、はい、もうすでにマイナス2点斉藤大吾されている状況下の中での1本目、日比野哲也先行、後追い斉藤大吾。しかし斉藤大吾本来の走りができればものすごい角度とものすごいスピードで行きますが、はい、さあ日比野の懐飛び込んでくる感じがあるスープラ。さあ今度は慎重にこのスポンジを抜けて、まずは日比野が思いっきりバブルをつける。そして斉藤大吾が振る、近いところ入ってくる。さあ4連続斉藤大吾入った、近いね。さあこれは近い飛び込み、綺麗に決めた。さあそして日比野も悪くない、先行での走りが非常にいい状態で、さらにまたもう一回 S 字で近づく。危ない危ない、ギリギリ入った、当たった。こればっかり、やったいった、当たったって、こればっかりですよ、ね、斉藤大吾さん本当にもう今ね僕当たると思いました。もう全然横向いた速度が、これがこれ見事ですよ、見事なんです。ただこれがもうちょっと、これ斉藤大吾選手を当てたんじゃなくて、うん、斉藤大吾選手はもう早く行けよって言ってるんですよ、うん、なるほど。前の日比野選手に文句を言ってる走り、ちょっと注目したいと思います、はいはいはい、どこまでもう思いっきり行くしかないだけですから。思いっきり行きますよ。さあ GR スープラ斉藤大吾、ここは思いっきり、そして日比野選手はもうそれ見るだけということになるのか。日比野選手がその走りに対して接触ことができるか、入ることができるかどうか。思いっきり来た斉藤大吾、それに対して、いや日比野も悪くない。さあ日比野がスーッとイン側に寄っていくが、しかしここは離れていく。さあここはちょっとまた離れた、角度がありながら斉藤大吾、後ろの日比野のマシンを離していく、荒らしていく、煙もくもくで S 字降りてきた。いやすごい勢いで降りてきた、離れていく日比野。これは斉藤大吾先行でものすごい走り、もう斉藤大吾選手はカーナンバー18日比野哲也。さあいよいよこのベスト8の最終組、非常に重要な対戦ということになりました。それも対戦は横井対日比野、両者ノリノリ、非常にいい走りをしているこの2人が、しかし横井ここで本当に負けるわけにはいかない。まずは先行 D-MAX 横井正史、離していく。さあここは早いぞ。さあしかしここから日比野が、日比野がしかしちょっと後ろに回ったか、今一瞬寄った1コーナー飛び込み、もう一度仕切り直し S 字区間。さあなんとか寄っていく、しかしまだ寄れない、逃げる横井、それに対して日比野いろいろやってみる、しかしまずは寄れない。ここは日比野哲也、赤点とブラックアウト、動き出した。今度はサイルンから日比野哲也は前、後ろから D-MAX、 横井まさしが近いところ、まずはどう立ち上がる、日比野が振る、日比野が振る、それに対して横井がまずはここで寄っていく、グーッと入る、いや入った、入ったね、横井が入った、合わせたね。さあそして立ち上がってくる、まだ近い、まだ近い。さあ S 字、日比野が振りすぎ、日比野が、日比野が、日比野が、待った待った、横井が待った、これは日比野がちょっとハーフスピン状態、いや接触、ここで戻ってこなくなっちゃう。そうそうそう、でここよく待ちましたよね。待った待った。これも、はい、これ待ってんですよね、ずっと。後ろタイヤずっと止まってますからね。ずっと待ってますからね、横井選手ね、これ。早く行って。これはもうどうしようもないですね。はい、はい。そうですね、20-0と言ってもいいぐらいっちゃいいぐらいですけどね。はい、できれば19-1ぐらいでいいんですよ。なるほど。あ、出ました。これはもう今日のおそらくこれが一番。カーナンバー31、サバギリ広大。さあ日比野にとっても実は重要な対戦、今現在ランキング4位まで上がってきて、もう1個上までまだ上げられるというシリーズ、
指の鉄矢 S14、 そしてその対戦相手はルーキーミニティ960そば切り広大。さあ日比野が行きます。そして後ろから赤いマシンインフィニティ、そば切りがついていこうというところ、まず角度をつけて日比野振り返って、うわーどうだ、そば切りは入っている、うわ切りは飛び出た、うわーコースアウト、そば切り近いところは行っていたんですが後ろを落としました。これどう取られるかどうか。さあそしてまだ S 字降りてくる、まだ降りてくる、ぐーんと近いところ、もう一回 S 字からエアピンに関して近いところに行こうというところだ。さあそば切りまだ諦めてない、まだ諦めてない、日比野の横ぴったり。それに今ちょっと違うんです、今5分間ルールっていうルールはないんです。 ある程度様子を見て、うん、競技長があと3分っていう言い方をする、うん、なるほど。ですからあの5分間ルールという5分のルールじゃないんです。なるほど、ね、ちょっと違うんです、うん、はい。ただしこれね、はい、同じ症状じゃないですか。同じですよね、ただ次もあるんですよ、ね、うん、で次も例えばですよ、そば切り選手がこう入ってくる、うん、ここでどうやら勝ち名乗りの、うん、